皆さん、こんにちは。はい、こんにちは。お元気ですか？はい、元気です。私は元気です。私の名前は MD アマンシェンブニヤです。サンジャパニーズトレーニングセンターの学生です。皆さん、今日の私のトピックの名前は私の村です。これは私の村の地図です。ここで私の村があります。これは私の村の夕方の写真です。この写真は私が撮った写真です。皆さん、私の村の名前はカシアプクリアです。それはバングラデシュのクミラのボルラにあります。私の村は緑が多いです。田んぼや川があります。これは川の写真です。私の村の景色はとてもきれいです。村は静かで自然がいっぱいです。私は村が好きですから、私は村が好きです。私は川が好きですから、友達と時々川のそばに歌います。これは私の村の夕場です。これは私の村の川です。皆さん、ここで見てください。これは私の村の市場です。これは野菜の店です。これは魚の店です。これは果物の店です。私の村の多い店が一つ多い市場があります。市場で野菜、魚と果物、そしてその他は必要なものが買えます。村の人々はみんなこの市場で買いますから、この市場は私の村でとても賑やかな市場です。次の絵は私の村の職業について。私の村でいろいろな職業の人があります。イスラムとヒンドゥーとブッダとクリスチャンです。これは私の村のモスクの写真です。これは私の村の一番古いモスクです。これは私の村のお寺です。私の村で、ムスリムの人が多いですから、村でモスクは11条があります。でも、ヒンドゥーの職業の人が少ないですから、2つのお寺があります。皆さん、ここで見てください。村に学校とマドラシャがあります。これはマドラシャの写真です。これはショイドミナの写真です。これは学校のグラスの写真です。これは皆さん、ここでちょっと見てください。これは私の、子供の時写真と思いますから、ここで使いました。私の子供の時は時代は楽しかったです。子供の時、私の周り、よく女の子がいました。でも、私は一人です。皆さん、ここで見てください。これは私の村でいろいろなスポーツが行われています。クリケットとサッカーとバドミントンとカバディとなどです。私の好きなスポーツの名前はサッカーとクリケットです。暇な時、私は友達と一緒にサッカーをします。友達とミルクバブルスへスポーツをした時写真です。これはクリケットのスポーツです。これはサッカーのスポーツです。これはバドミントンのサッカーです。これはカバディです。皆さん、私の村の人は誰でも困っている人を助けます。村の人は
とても優しくて親切です。村に一つの組織がありました。それでいろいろな問題を解決します。この組織のロゴは、これは組織のロゴです。このロゴは私が作りました。皆さん、これは私の村にはお年寄りやおばさん、お買い物やお菓子、女、子供がいました。私のお若い者、家族が一番多いです。皆さん、私の村に一番ハンサムな人の名前は MD アーマノション・ブリアです。皆さん、MD アーマノション・ブリアは私です。本日はお時間をいただきありがとうございます。はい、ありがとうございます。